聞け皆の者、この霧が晴れ次第進軍する。今は気になる戦に備え、休むがよい。ほほんみな、さっきの進軍の疲れを癒せ。休息も仕事の道ぞ。はい、雪村様。いいよな、大将も随分らしくなってきたじゃないか。力の差が歴然としておりましたぞ。このども、ここで力を示す。敵は誠の中心だ。敵中霧に乗じて忍び込まれた。何やってんだ俺様は。やつは霧を払うつもりか。時間稼ぎご苦労。の剣をかけて一つ余と勝負せぬか。霧を利用したにしてもうまく忍んだね。おたつさん、うちで働いてみない。やっと姿を現してくれた。なるほど、忍びにしておくには惜しい面構えだ。お褒めにあずかり恐悦しようなんて柄じゃないんだってば。俺様は俺にもわかる。流れている血が違うのだと。大将、油断するなよ。せっかく大将らしくなったんだからさ。帝国だというのにサスケからの報告がない。何かが起こっているか。残った人だけは守り抜かねえと。うちに帰れねえぞ。よっしゃ、己の未熟を思いつきまして、これより突撃いたし、存分に暴れてやりましょうぞ。さあ、皆休もう。この霧が霧に紛れての奇襲、見事なり。だが、この雪村、親方様の元へは参らせぬ。飛行の誠、この雪村が魂で見極めろ。よう変する。それは面白い。許す、気が済むまでいたせ。礼に始まり礼に終わる。なるほど、これも人だな。これ以上好き勝手にさせようものか。類外があるってもんだ。みんな、親方様を守れ。俺などでは恐れ多くてお声の一つもかけられない。騒乱なくばこの部もまた日の目を見ずに終わった。それはあまりにも許されざる罪と、そう思わぬか。雨の車輪盤よ。消えゆくは少々名残惜しいが、風に登れ。よくぞそこまで鍛え上げる。わしも老いた。
頼む。乱は終わらぬ、終わらせぬ。人よ回せ、定めを回せ。そして願わくば打ち砕いてくれ。